尽きるんですけど、やる理由っていうのは。でソーシャルメディアの共有が簡単に拡散しやすい。僕もよく Facebook ね、ここでスパーリングですとか、ここセミナーとかをアップさせてもらってますけどね、今簡単に別に昔あったらね、コードをね、コピーしてブログに貼ってみたいな感じですけど、今パッとシェアするだけで、まあ、広がりますよね。で、すでにユーザーがね、中国で集まってコミュニティがあると、これにつける人がいるわけです。僕も見出したら、もう関連動画が出てくるから、もうアホみたいに見ちゃいます。で、ブランド接触の時間を長くすることができるんですね。まあ、ブランディングっていうことをさっき言いましたけど、で、例えばその相撲の話ですよね。相撲を見てピッと割って、ね、相撲って検索したら、それで終わりだったかもしれませんけど、必ず関連動画とかおすすめ動画って右に終わった後に出ます。で、またもう一個見てみる、もう一個見てみるという感じで、接触する時間が多くなればなるほどファンになりますよね。まあ、僕のこのセミナーとか講演会から一遍検索して出してみてください。めちゃくちゃうわーって出ます。他のこと何喋ってるのかなって言ってみてください。で、マーケティングにも使えます。これもアナリティクスって言い方を YouTube で書かれはするんですけど、アクセス解析